このチャンネルは株式会社函館西部まちづくりデザイン他の協力でお送りします。函館山ロープウェイは海抜334メートルの函館山山頂をつなぐ、函館湾と津軽海峡に挟まれたシルエットに沿って広がるエキゾチックな光の美しさは絶品。四季により全く違う表情を見せ、人々に親しまれてきた函館の街をぜひあなたの目で確かめてください。さて今日は函館山ロープウェイ株式会社代表取締役社長浅井忠義さんにお話を伺っていきます。浅井社長どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さて函館山ロープウェイさんは、今も多くの方々観光客で賑わうところではございますけれども、浅井社長函館のに着任されたのは今年ですよね。はい、今年2022年の5月の30日に就任しました。はい、もともとご出身は、もともとはですね、札幌の生まれ育ちなんです。高校生まで札幌で育ちまして、はい、以降はもうほぼ東京で過ごしてます。はい、なるほど。この函館には遊びにいらしたりということは、たびたび観光で来てました。はい、でもちろん函館山にも登り、はい、ロープウェイも使いと。そうですね。はい、そんな中で函館山ロープウェイの社長に就任ということですが、はい、いや私ね、サラリーマン人生の初めてが、はい、最初が1988年なんですよ。はい、昭和63年、はい、でその時の最初の出張がですね、青函博の取材だったんです。青函トンネル開通した年ですね。そうなんです。青函トンネルが開通して、はい、青森の青函博を取材をして、はい、青函トンネルに乗って函館の青函博を取材をして、はい、最後もうアフターになりましたんで、はいはい、ロープウェイに登って上で地ビールとイカ刺しを食べたんです。そういう思い出があるんですね。なんか観光地のイカ刺しだからそんな美味しくないだろうなと思ったら、とてつもなく新鮮で、はい、非常に上手に切ってあって、はい、さすが函館だと思ったのがサラリーマンの最初の土地なんです。本当です。新聞記者。いや違うんです。銀行だったんです。そうですよね。はい、金融機関に行ってたんです。はいはいはい、そこから31年勤めることになるんですけど、函館はその後たびたび観光で母親連れて行ったり、はい、家族で来たり、まあ、大好きな街の一つです。あ、そうでしたか。はい、そんなとてもいい思い出のあるこの函館の函館山ロープウェイとして、はい、今社長就任されてらっしゃるわけですけども、はいはい、このコロナ禍で結構大変でしたが、はいはい、今だんだん戻ってきましたね、はい、観光客いかがですか。おかげさまで私が就任したのは今年の5月の30日なんですけどね、徐々にお客様が少しずつ戻ってこられて、特に行動制限のない8月以降はですね、はい、だいたいコロナ前の2019年の7割まで回復しました。で7割っていうと、もともと3割がインバウンドでしたので、はい、ほぼ国内のお客様は、まあ、そのぐらいで回復したと、うん、いう感触を得てます。はい、でただその後ですね、まさに1988年に今の支柱のないケーブルがかかって125人乗りのゴンドラになったんですけど、はい、その時以来のケーブルの大交換、34年ぶりに交換すると、はい、今年、はい、今年それをやりましたので、50日間、9月25日から11月の13日まで運休をせざるを得なかったんですけども、その再開後11月14日以降はコロナ前のですね 84%、 11月ですね、半月だけですけど、で12月になっても引き続きそのペースなんですけど、だいぶ外国人の方、インバウンドの方が増えてきました。はい、おそらく今月実数で2万人ぐらいのインバウンドの方がお越しいただいてるんじゃないかと思います。もともとはその倍以上の方がお越しになってたんですけれども、はい、しかしまあ再スタートとしては非常にいい状況でして、台湾をはじめシンガポール、それから、まあ、マレーシア、インドネシア、そういったあたりの方々がですね、はい、お越しいただいて、はい、かなりの手応えが出てきたなという感じでいます。
そうなんですね。ちょうどこの12月の1日から25日まで、はい、クリスマスファンタジーが行われてましたから、本当にその中でも多くのその外国の観光客の方も見受けられましたよね。はい、そうですね。またあの函館割とかですね、はい、それから全国旅行支援とかありましたので、はい、国内のお客様も随分来ていただいたかなという感じがします。あのおそらく函館市をはじめ関係の皆さんが、はい、台湾との直行便に向けてですね、うん、いろいろ働きかけを強めていただいてますし、それからおそらくあの中国大陸の方もですね、うんうん、ゼロコロナ緩和政策が少し落ち着いてくると、はい、まあ、時間はかかるんでしょうけれども、まあ、段階的にインバウンドの方も増えてくるんじゃないかなという期待を抱いてます。そうですね、はいはい、でもう一つはやはりここ函館の観光地としてあの象徴的なあの建物でロープウェイというのも本当に多くのほとんどの方が乗るんじゃないかというところではありますが、はい、同時にこの函館、西部地区の再開発ということで、西部地区まちづくりに関しては、はい、ちょうどまちづくりデザインの出資者でもありますが、はいはい、それを踏まえてですけれども、この西部地区の新たな再開発どんな形でどのようにということを考えていらっしゃいますか。はいはい、あの西部地区のまちづくりの再生部事業、はい、あるいはまちづくり会社、はい、でこの役割ってあの手前どものこの函館山ロープウェイと非常に、ね、密接だと思ってるんです、うん、であの弊社の役割ってもちろんロープウェイも運行してますし、はい、レストランもありますし、はい、喫茶店もありますし、それからミニシアターもあるんですね、うん、だけどそれを運営するのが目的じゃなくって、はい、あの我々の目的というのはあのお客様にね、夜景の美しさを楽しんでいただく、あるいは体感していただけるような場の提供とか機会の提供に努める会社だと思ってるんですね。でそうすると、あ、自分で見てもね、夜景が美しいなと思うんですけど、はい、藤本さんに質問ですけどね、はい、夜景の美しさ、函館の夜景の美しさ、まあ、同感していただけると思いますけど、はいはい、なんで美しいと思われます？私が感じるのではですね、やはりあの地形だと思うんですよ。そうですよね、はい、それ正解だと思います。そうですか。で多分美しさってあの主観なので、はい、全部正解だと思うんですが、あ、なるほど、そうですね私のね、はい、美し、なんで美しいんだろうなと思うのは、明かりが間近にあるからだと思ってるんですよ、はい、なるほど、すぐ近くにあるでしょ、はい、もうあのマンションの窓に光が反映したり、はい、はい、それから あのホテル、はい、あのレストラン、あの倉庫、はい、それから車のテールランプ、はい、ヘッドライト全部見えますよね。そうです、確かに。でいさり火なんか私たまにお客さんと一緒に乗ってですね、説明するんです、はい、あれがイサリビなんです、イカ釣り船なんですって言うと、はいはい、分かってもらえないんですよ。あ、ほうほう、海の上にそんな明るい光があると思ってないからすぐそばに、ね、陸上だと思ってる、すぐそばにあると思わないから そこに海があるなんて思ってないんでしょうね。すごい説明して、あそこ海なんですって言って、えって驚かれるんですけど、そのぐらいね、光がこう間近にありますよね。そうですね。で一方その光が間近にある一つ一つが多分函館のね経済活動を表していて、だから函館の美しさって多分ね、函館が元気であることの夜景の美しさバロメーターなんじゃないかなと思ってるんです。もうあの昔はね、宝石箱をひっくり返したような明かりって言われてて、本当に赤青黄色のような、そういう本当にこう綺麗な明かりでしたね。そうですよね。今整備されたまた美しさがありますが、でも所長、私はですね、昼の函館山からの、はい、あの街を見るのがめちゃ大好きで、今年7回来てます、はい、あ、素晴らしい、ありがとうございます。7回、その度にあの天気のいい時に、はいはい、その、 あの駐車場から上がった瞬間に、はいはい、いやー綺麗って思っちゃうんですよ、はい、ですから夜景ももちろんですが、はい、そうですね、中継というか昼の ね、 そうですね、風景もやっぱ見ていただきたいなというくらい、はい、昼もねまさにおすすめですよ ね。先ほど藤本さんおっしゃられたこのね、くぶれの曲線とか、はい、雪でね、こうなんとなくキラキラ反射したような雰囲気とかありますよね。ですからそれもやっぱりこうね、ちょうどいい高さにあるっていうことがあるんでしょうけど、うん、
だけどちょっと残念ながら今西部地区って、うん、平成の27年から平成31年でしたかね、その間に 10.6% も人口が減ってしまっているというのが函館市の、ね、統計で明らかになってますけど、まあ、藤本さんも私も西部地区の新たな住民として加わっていますけど、まあ、10.6% 減ってくってことは、まあ、ある意味で少し元気がなくなっている、うん、はい、あるいは明かりがそれだけ、ね、減っているっていうことでもあるので、まさにこの町づくり会社って函館をね、この西部地区を元気にする役割を担ってるんじゃないかなって思ってるんです。そうですね、はい、まあ、そのためのさまざまな活動取り組みがあろうかと思いますけれども、やはり、来ていただく、住んでいただく魅力を感じていただくためにやっぱり発信をする、はい、そうですね、っていうことはとても大切ですよ。そうですね、おっしゃる通りですね、はい、藤本さんもいろいろ西部地区のことを発信していただいてますけど、はい、おかげさまで弊社の中には FM イルカっていうですね、はいはい、ちょっとこういう写真させていただきましたけど、はい、皆さんがこの2022年のクリスマスイブ、はい、12月24日で満30年を迎えさせていただきました。おめでとうございます。ありがとうございます。でここは先ほど明かりがね間近に見えるから、はい、夜景が美しいっていうお話を申し上げましたけど、はい、このラジオを開局した時もすぐそこに人が感じられるラジオにしたいと、マイクの向こうに人がいて、はい、マイクのこちらに人がいると、そういうラジオを目指していくんです、はい、っていうことを、まあ、宣言をしてスタートしたんですけど、はい、日本で初めてのコミュニティ、はい、そうなんです。1992年に第1号として発足したということなんですけど、はい、まあ、なんとか函館市とそれから北斗市と七飯町の皆さんに視聴していただいて、まあ、災害報道なんかにも勤めながらやってきたんですけど、うん、今もうインターネットで全国に発信ができるようになってますので、はい、まさに西部地区についてもですね、うん、いろんな情報発信ができるんじゃないかなというふうに、はいはい、思ってます、はい、まさに我々もその西部地区の中の一つの会社として、はい、頑張ってますので、はい、この皆さんのね情報発信もできたらいいなと思いますし、はい、でも本当は前からやってますもんね、はい、町づくりいろんなことをね、はい、お手伝いができるんですけど、はいはい、いろんなことができるかなと思ってますし、はいはい、いろんなコラボもできるかなと、いいですよね、はい、思ってます、はい、そういう意味では発信ツールとしてもそうですけど、はい、今ちょうどこの西部地区が、はい、とても人気を集めてて、はい、多くの方々がやはり取材に来たり、そうですね、YouTube や何やらで発信もしてらっしゃるわけですから、はいはいはい、そういう意味ではこうちょっと弾みがつくっていう感じがしますよね。そうですね、はい、ですから、まあ、いろんな取り組みをまさに町づくり会社がやっていただいていると思うんですけど、これもまたね私個人的なことなんですけど、はい、先ほど金融機関に31年勤めたって申し上げたんですけど、はい、いろんな地域づくり町づくりのお手伝いもね、うん、する機会とかそういったものを見させていただく機会も随分あったんです、うん、はいはい、それで北山社長の、ね、所属されているレビックさん、はいはいはい、レビックさんと私がもともと行った金融機関と共同で、はい、古民家再生の投資ファンドも作ったりとかしていて、はい、いろんな、ね、日本中の古民家も見せていただいたんですよね、それですごいなと思ったのは多分すごく共通していて、はい、今地球温暖化だ SDGs だサステナビリティだといろいろ言われてますけどね、だんだんこう新しいもの古いものを壊して新しいものを建てるってことじゃなくて、はい、今あるものを活用していこうっていうことで、はい、多くの人が取り組んでおられますよね、はいはい、古民家なんかまさにそれって、はい、古民家の再生って今あるものを活用して、はい、でも中はね全く違う新しいものを想像しておられますよね。街によってはそれが足りないホテルであったり、はい、あるいはお店であったりね、はい、あるいは住居であったり様々なんですけど、はいはい、まあ、外側はとてもね、うん、ノスタルジーの感じるような建物なんだけど、うん、中はとても新しい、しかもそこで活動する人たちがすごい、ね、うん、面白いことをたくさんやっておられますよね、はい、若い方々もね、そうそう、結構いらっしゃったりします。そうですよね、はい、ただ新旧の住民がいろいろ一緒になって自分たちが楽しんでるという、うん、はい、ことだと思うんですね、はい、ですからそういうなんか等身大のにぎわいをいくつも町づくり会社が
作っていただけると本当にこうね、ここ散歩のしがいがより一層、はい、高まるようなね、はい、非常に面白い街になるんじゃないかなという感じがしてます。いや、今浅井社長の話を聞いてるだけで、はい、なんかワクワクしてきます。想像つきます。私もね、ここに住んでとってもワクワクしてるんです。もうこの辺りってなんていうかね、混在の美しさっていうかね混在の魅力がありますよね、はい、また新しいものと古いものが混在してたりとか、ね、古いのに新しいみたいなところとか、それから西洋のものと日本固有のものが混在してるけど、西洋のものもロシアのものもあれば、はい、イギリスのものもあるでしょ、はい、それから歴史の舞台なんだけど、はい、アニメの舞台でもありますよね。もう最近ゴールデンカムイ、キンカムにちょっとハマりかけてるんですよね、はい、あ、そうなんですね。我が社のこの上の方の山の方には回転の砲台が隠されてるらしいんですよ。まあ、そういうことも、はい、もしかしたら街づくりの一つのこうきっかけに、ね、なるかもしれないし、そうですね、もうちょっと発掘するとか、発信の仕方をちょっとまた工夫するとか で、もっともっと面白さが増してくるという、はい、ね、そういう意味で藤本さんの今やられているような活動とか、はい、弊社の FM イルカの情報発信とか、はい、いろんな生かし方がね、はい、あるんじゃないかなと思ってます。そうですね、はい、いや、これからももっともっとなんかいろんなお話を、はい、ぜひ聞かせていただきたいと思いますし、はいはいはい、皆さんで協力していろんなことができるんじゃないかなという、はい、そういうワクワク感がしております。はい、ありがとうございます。はい、今日本当にお忙しい中、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。また来年も何かしらキラキラ輝くような、はいはい、そんな活動が、はい、できそうです。そうですね、はいはい、どうもありがとうございます。期待してます。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。函館山ロープウェイ株式会社代表取締役社長、浅井忠義さんにお話を伺いました。どうもありがとうございました。このチャンネルは株式会社函館西部まちづくりデザイン他の協力でお送りしました。